船歌は、クラシック音楽で、ピアノのための性格的商品の一つ。ベネツィアのゴンドラの船歌を模したもので、バルカロール、バルカローラ、あるいは、バルカローレとも呼ばれる。もともと船頭が船を漕ぐのに、都合の良い調子で口ずさむ歌であったと考えられ、このような民謡や労働家としての船歌に、ロシアの、ボルガの船歌、日本の、サイカミカワ船歌などがある。 クラシック音楽においては、メンデルスゾーンが無言歌集で、ベネツィアのゴンドラの歌を作曲したのが早い例であり、その後ショパン、アントン・ルビンシテイン、フォーレ、チャイコフスキー、プッチーニ、ラフマニノのフラが作品を残している。特にフォーレは、生涯を通じて13曲の船歌を作曲しているのが注目される。また、オフェンバックのオペラ。 ホフマン物語の中のホフマンの船歌も有名である。船歌は、おおむね6、8、9、8といった複合拍子をとり、低音部で、比較的単純なリズムが繰り返されて、波間を歌ううような印象を与え、その上にメロディーが歌われる。チャイコフスキーのものは、珍しく4、4をとっている。形式的には、中間部を挟んで、 同じメロディーが繰り返される三部形式が多い。ありがとうございます。